こんにちは、体の枝10万円勝負です。今日は2021年の4月15日を2時間も過ぎてしまいましたけど、見ていきたいと思います。現在の枝コインの値段は160円いってたんですけど、切っちゃいましたね。はい、150円で安定してきたかもねって言おうと思ったら160円切っちゃいました。とはいえ、だいぶね、今まで2、3日前まで130円あのあたりでうろうろしていったことを考えれば、だいぶね、高いところでちょっと落ち着いてくれそうな雰囲気は出てきましたよね。はい、ここがずっとね、長かったんですよね。ここのレンジがビーッと130円なんですけど、ここでね、140円だよ、あっという間に超えて、今ね、150円に、届かずに、まあ一瞬届いたけど、またね、反発しようとしています。で、ここでまあちょっと勢い、なくなって落ちてきても、おそらくね、この辺で落ちてくれるんじゃない、止まってくれるんじゃないかなとも思うし、まあね、まあ130円まで来たら、まあ行ってこいということでね、またのんびり待とうというところかなと思います。では、ツイッターの方見ていきたいと思います。今日は先にちょっと一つお詫びをしたいです。昨日ね、このビットコイン最高値更新、あるいは下に書いてあるコインベース上場ということで、動画がね、ありますよということで、ちょうど昼休みだから見てくださいねって言っちゃったんだけど、ここに放送事故って書いてあるように、放送ができなかったんですね。はい、私みんなに言った以上はね、見ようと思って一生懸命見てたんですけど、まあちょっとね、この右の方もうまく対処すればよかったのに、非常にギラギラ笑って見苦しかったなと思います。私が非常に見ていて不満だったので、皆さんもそういう感じだったとしたらすいません。ちょっとね、紹介した私にもちょっと、あれだったかなと、責任があるかなという感じで失礼いたしました。では次いきます。はい。で、今日のコインベース上場については、この金光さんっていうね、ビットフライヤーの女性の結構上役みたいな方なんですけど、たまにビットフライヤーのね、動画とかでよく出てるんですけど、その今日のね、様子を出してくれてます。今日上場、寄り付き381ドル、最高値429ドルと言って、また310ドルまで戻って328ドルでクローズということで、まあ一言で言うと、ちゃんとしたね、取引所であるだけに、落ち着いた相場だったねっていうのが感想だったみたいです。で、下の方でね、動画がナスダック上場ということで撮られているので、こちらをね、見ていただくと、今日の様子がね、わかるんじゃないかなと思います。次に IOHK ですけど、カルダニの方はね、このインタビューで、コインベース上場についてね、触れてます。メディアディレクターのアレクサンダーさんですかね。はい、この方が、コインベースディレクトリスティングということでね、話しています。ちょっと私、聞き取れないんですけど、まあ、2分半ぐらいの動画なんでね、ちょっと見といていただければと思います。はい、日本語にすると、IOHK は通貨をはるかに超える多くのソリューションを開発しました。この方がコインベースの直接のリストアップですね。それが暗号業界にとって何を意味するのか、そしてブロックチェーンの可能性について話しましたということですね。はい、で、それに対して、こちらね、リツイートかな。キーウィさんがどっちかねえということで、今回のね、バブルと捉えるのか、パラダイムシフトと捉えるのかと、私はまあこっちということだと思うんですけど、どうでしょう。こっちの方が多いですね。はい、パラダイムシフトですよと。はい、その下で愛知プールさんですね。カルダノ財団の CEO フレデリック・グレガードさんが語る今後のカルダノ動向への、今後の戦略について日本語の要約を記事にしました。各国の規制当局へのアプローチの内容や10億人ユーザーの確保のために役割などが分かりますと。はい、トップのね、最近の、言動なので読んでおきましょう。早速本日のゲストを呼びします。スイスよりカルダノ財団の CEO フレデリック・グレガードさんです。ジェームズ、前回お話ししたのは12月でしたね。あれからほんの数ヶ月しか経ってませんが、カルダノに非常に多くのことが起こりました。驚くべき数ヶ月でしたと。フレデリック、その通りです。まだ忘れてはならないものがあります。ミッションドリブンプールズへのオンチェーンステーク値が5億ドルに達したことです。これは私たちのコミュニティ全体にとって大きな成果であり、循環型経済がブロックチェーン上でどのようなものになるかを示しています。またサプライチェーンを慈善団体に構築し、そこでの信頼関係にも対処することで、慈善団体に流動性を提供するだけでなく、慈善団体が他の方法を検討することも可能になり、信頼関係を示すことができるようになりました。はい、で、ミッションドリブンプールっていうののリンクが貼ってありますね。
で次、何度も尋ねられたかと思いますが、ADA がコインベースに登録されるまでのプロセスはどのようなものでしたか。フレデリック、明らかに大規模なチームでの取り組みでしたし、非常に期待されていたイベントでもありました。複雑で高度な技術を要する2つの大規模な取引所が統合するといったイメージのプロセスでした。カルドナが多くの取引所に上場し、導入が進むにつれ、プール運営者の資産管理の税金への影響についてかなり懸念しています。プール運営者がADAを現金化する場合、国によって税制度が大きく異なります。カルドナ財団はこれを対処すべき問題だと考えているのでしょうか。はい、私たちは各国の規制当局が明確な税務上の目的のためにステーク報酬を認識することを推進することを非常に力を入れています。そのために当社の専門家がブルーフォーブステークなどの諮問機関に参加することも必要です。実際にこの問題を米国議会の最高レベルまで提起しました。将来的にはコミュニティ全体の利益になるような問題解決に向けて各国のプール運営者が集まり提携することが自然だと思いますと。ジェームズ、あなたはカルダノのユーザー数を10億人にするという目標を唱えていますね。その目標を達成するための最大のハードルは何だと思いますか。カルダノ財団としてはリスクのある企業や政府が第三世代のブロックチェーンインフラを構築するものをどうやって阻止するかに焦点を当てるべきだと思います。これは将来的に10億人のユーザーを確保するための我々の役割の一部だと言ってもいいでしょう。しかし最終的には財団の活動だけではなく、私たちはその一部を担うだけです。誰かが大規模な作業をして、それがうまくいっているのを見て、どんどん大きくなっていくという感じです。フレデリック、あなたを番組にお招きできて光栄でした。あなたのチームは信じられないような仕事をしていますし、また質問する機会に恵まれたらと思います。私もまたここに来ることができて、本当に嬉しく思っています。それでは皆さん、動画はこれでおしまいです。ということでね、はい、10億人に向けてね、このトップが、まあ、いろいろこれからもやってくれるでしょうということですね。はい、次、ともさんですけども、2016年8月にプレセールで購入し、2017年9月で上場してから3年以上保有していたADAを半分以上利確しました。素晴らしいですね。おめでとうございます。一旦自分の中でADAの投資に区切りがつき、結果や振り返りをノートにまとめたので、投資に対する考えなどの参考になればと思いますということでね。半分以上利確ということで、ADAの投資にね、区切りがつきということで、もうこういう方もね、こういうフェーズの方もいらっしゃるわけですよね。はい、まあ、羨ましい限りですけど、やっぱそういう人はね、特に区切りをね、一回、利確がやっぱ一番難しいって言いますからね。はい。本当にね、なんていうかな、賢いとか賢明な対応だと思いますね。ですし、ここに振り返りということで、やってることをまとめてくださっているので、私もさーっと目通しましたけど、特にね、大きなお金を、になっている方は、ご覧いただくといいかなと思いますね。はい、では値段に戻りまして、160.27 円ですね。いいですね。14,012.9×160.27 で元本が10万円ですので、214,5847円のプラスということで、よいしょ。はい、計算して、2145.8% のプラスと。はい、いい感じですね。今日もご視聴いただきましてありがとうございます。失礼いたします。